しかし差が縮まってきた、それほど大逃げではありません。まもなく第4コーナー、サイレン通過。さあどうなんだ、気合はどうなんだ、未来。さあ後続は差を詰めてきた。そしてブライトはどこへ行ったのか。エアーグルーヴ、メジロブライトはしんがり、メジロブライトはしんがりだ。メジロブライトピンチ、メジロブライト大ピンチ。サイレン通過先頭、ステイゴールド来た。ステイゴールドが差を詰めてきた。そしてサンライズフラッグ差を詰める。もう一頭シルクジャスティスが差を詰めてきた。しかしサイレンス、外からエアーグルーヴが差を詰める。ステイゴールド。さあ先頭はサイレンス鈴鹿逃げ切った。そして2着ステイゴールド。サイレンス鈴鹿結局逃げ切った。